はい、それでは続きやっていきましょう。とりあえず前回言った、これかな？このリリパッド発電所の取りこぼしを回収して、で、その後、展望台かな？展望台行ってまた付近のオブジェクトを探すか。で、ノーラの日記とか、異物とかを回収していくと。このプランで行こう。よし。で、あ、これもう目の前見えてんな。あれだよね、スタイルピース。あそこに行こうと思ったら？はい、わかった。そういうことか。前回惜しかったんだな。これ橋かけた時に、すぐ渡らずに脇道行っとけば、手に入ったわけだ。なるほどね。ここですね。なんだっけ？三つ編みだっけ？また新しいミクちゃんの魅力が解き放たれるわけだな。まあ私も三つ編みはね、嫌いではないので。よし、じゃあ早速、三つ編みにしてみようじゃないか。じゃあ行きます。三つ編みのミクちゃんです。どうぞ。なんか違くない？ なんか違くないか？あれ？なんかだいぶ絵と差があるんだけど。こんなもん。なんか正直三つ編みよりもなんか全然違うところに目が行くんだが。そして、思ったよりもそのおさげんところが、ふと短いな。いやまあ、これはこれで、別に悪かないんだが、やっぱこれの方が私は、なんだかんだでこの、ツインテール的なやつが完成されてるよね、これ、やっぱ。やっぱミクちゃんはなんだかんだでこれが一番しっくりくるな、この髪型が。でもまあ、あと、ヘアスタイルはあと1個ですよね。種類としては。これ。お団子3つ、3つ編み。これわざわざさ、お団子3つって言ってるから、お団子1つかな？もしかして。シルエット的にもなんかそんな感じがするよね。ポニーテとかないのかな？まあいいや。こっちから帰ってきたんだよな。で、帰ってきて、ここの橋をかけたんだよね。って考えると、あと行ってないところ、多分ね、私ね、こっち側で、この橋かけたときに、多分ね、行き損ねてる場所があると思うんだよね。この、今向いてる方の道って多分行ってない気がするんですよ。多分そこに日記か花があると思うんだよね。とりあえず、よいしょ。で、こっち行ってないと思うんだよ。よいしょ。いけた。絶対、ん？なんだ？なんか変な声がしたんだな。どこだ？鳥？鳥かな？今の声はなんか聞き覚えがなかったから、もしかしたら新しい生き物だったかもしんないな。こっちか。これ花か。オッケー。よし。じゃあ、あとは日記ですね。日記は、どこだろう。こっち向き。ここのヘリは登ってないぞ、俺多分。これ。こっち行ってないわ、多分。ここだ。間違いない。これだ。よしよしよし。もうちょっと苦戦するかと思ったけど、意外とすんなり行ったかもしんない。多分これで、左側行ってないと思うから、多分そこですね。
ノートの反応あり。よし。多分ね、薄暗いから紛らわしくて分かんなかったんだろうな。よいしょ。オッケー、あったあった。あれ？あ、これか。ここを登るのか。お、いいですね。この夕焼けに照らされながらこの壁をよじ登るミクちゃん。いいじゃないですか。さて、これで発電所のオブジェクトはコンプリートというわけですね。よかったよかった。割とすんなりいったわ。巨人の魅力によって堕落しって言うけど、それはでも完全に人間たちが悪いからね。まあでもね、分かんなくもないんだよな。種の力を乱用してってこう断罪するのはたやすいんだけど、でも彼らは彼らでその生活をね、より豊かにしていかなきゃいけないっていう思いもあっただろうし、でそれってよくよく考えたら人類ってずっとそうやってたんだよね。こう過去のね、私たちも生活をより良くしていきたいっていうのでこうやって発展してきたわけだし、まあこうやってね、一度文明が滅びてしまって、かつてのね、あの便利だった時代に戻れるってなったら、そりゃやっぱりね、どんな手を使ってでもって言い方あれだけど、やっぱり欲しくなるよね。じゃあとりあえずこっから出て展望台行くか。よし。この鳥は見つけた鳥だよね、多分。逆向いてんな。じゃあこっちから行けばいい？これ行ける？あの正面にあんのが、そうか、展望台か。よしよしよし。じゃあ、あの展望台も、我々のものにさせてもらうか。おお、霧が。明かりに照らされると霧も綺麗だな。これ正面から降りれるのかな？あ、違う、そこか。あ、なんかそこ、船でなんか降ろせそうな橋があるな。まっすぐ見たとこ。あとで行くか。ちょうどあそこにノラを日記丸っぽい。よし。これはどんどんこのロープで登っていけばいいのかな。よし。我々のもんだぜ。なんでミクちゃん肉眼で見ちゃうんだろうな。せっかく望遠鏡持ってんのにさ。まあいいけどね。そういうところがちょっと可愛いっちゃ可愛いけど。うん。OK。と言っても結構ここって橋なんだよな。マップの。ほら。なんかこの方向に、この方向にはないか、さすがに。どこまでも大海原が広がってるだけか。あれは？ランドマーク？やっぱあの橋じゃん。なんだよ。橋ランドマークじゃねえか。そういうことか。見る場所によってこれランドマークとして反応するかどうか変わんのか。ちょっと厄介ですね、それ。お？しかしちょっと、収穫が少ないぞ。もうちょっとなんか欲しいとこだな。もうちょっとなんかない？もうちょっと欲しいけどなぁ、収穫が。ないのかな？
ないでござるか。そうか。しょうがないですね。まあいいや。あんまり時間使ってもしょうがないからね。そんな勢いよく飛びつかなくても よいしょ。じゃあ、さっき見えた場所はどこだ？そこか。ここ行くか。あの正面のバスは多分、あ、違うな。あれはでも、ボートで橋を下ろせるじゃなくって、単なる目印かな。普通にこっから行けそう。よいしょ。こっちかな？ああ、わかった。このバツはショートカットだよってことかな？ここからは登れませんっていう。そういう意味かな？お！これはニクちゃんも得意なやつだ。空中ブランコ。ちょっとまた、タックンはぎこちないな、動きが。なんだあれ？え？葉っぱ？葉っぱが月明かりに照らされてるだけか。まあ、いっか。なんか若干不気味な気がしたけど。よし。ここを登っていけばよいかな。ああ、で、あそこからショートカットできますと。あ、レムナント。一瞬だけ出演。ご苦労様です。そこか。お？これは？リーダーに、電気を起こす方法が見つかりましたって報告に行ってんのかな？三下が。三下って。どういった今？なんか、ありえない動きしたけど今。まあいいや。あれ？よいしょ。ふぅ。ってなると、じゃあ、ランドマークと異物か。だ、それ言っちゃうと、見つかってるオブジェクトがなくなるよね。どうすっかな。まあいいや、まずじゃあランドマーク行くか。こっち？こっちっすね。なんか今、生き物。あれは、サメか。あれは見たやつだな。やっぱ、サメあいつ夜行性かな？やっぱその夜行性の生き物っていう概念があるんじゃないかな。ああ、あそこに浮かんでるやつか。じゃ、ミクちゃん立たなくていいんだけどな。危ないからさ。危ないのよ。あ、だから前見たときは、橋脚でそのランドマークの印が隠れてたのか。なるほどね。あ、見てこれ。これ見てよ。うわあ、これ自分の足で歩きたいね。できるもんなら。いけそうな気もせんでもないんだけどな。なんか、いけそうな気がしちゃうから不思議だよね。このゲームって。よいしょっと。意外と木が少ない。もっと鬱蒼としてるのかと思ったら、ブロークンパス。またかっこいい名前をつけるな。よし。じゃあ、まあ、異物ですね。南に行きましょう。この方向で行けるか？なんかコンビナートがあって、若干邪魔なんだけど。ついでにまあ、アップグレードも拾っとくか。こう向きですけど。どこだ？あ、あれか。
あれか？これだよな、多分。これですよね。よし。うん。で、まだまだ南っすね。ダッシュ使ってみる？ただ、ここでダッシュはなかなか難しいかなっていう気も。これ制御難しいぞ。あ、でも、意外とそうでもない。いけるか。あ、いや、意外といけるわ。よしよしよし。うん。意外といけたけど、合ってるこれ。合ってるけど、ここ通れない気がすんな。いける？あー、なんか隙間が通れそう。ここの。こっから回り込めばいいか。よいしょ。あ、そこにもアップグレードあるから使っとくか。よいしょ。でもこれさ、船じゃん。転覆した船じゃん。ってことはさ、持ち主がいたはずだよね。この船の持ち主がどうなったかって考えると、ちょっといろいろと、いろいろと思うところがある。あー、コンパスか、反応が出てきたな。この辺りだと思うんだけどな。もうちょっと先か。この建物の影ぐらいかな。この辺り。うわ、荒れてきた、荒れてきた。ちょっと待って。あったあった、あれか。なんか、あのホテルの近く行くとさ、絶対海荒れてるよね。これ、海荒れて、ちょっと、流されてんな。流されてんな。よし、ここだ。ついでに、望遠鏡もちょっと使ってみるか。当てがなくなっちゃってるからな、今。まあ、種はいいんだけど、埋まってない日記とかが、なんだこれ。天文学的ななんかかな？天球儀的な。なんか反応しない？高さが足りんか。お、あれは？ランドマーク。お、アップグレード。あー、もうなんか見えてんね、すでに。ランドマークの光が。うわ、雷鳴ってんな。お、あ、天文台じゃねえ、展望台だ。展望台、あそこも行くか、じゃあ。あ、あ、なんだ、なんか、異物が漂ってる。異物が漂ってる。うわ、すげえ雨。うわ、やべえな、これ。じゃあ、ランドマークと展望台行くか。っていうか、そうなんだよね。南側って全然、攻めれてないんだよね。ガラ空きだから、うわ、視界悪っ。この視界の悪さやばいな。え？一瞬で雨が。そんなもん？うわ、なんか雨に追われてんだけど。俺なんか雨に追いかけられてる。急げ。雨に追われてる。やばい。助けてくれ。ひぃー。オッケー。うん。別に、展望台に火つけん、これ火つけれんのか？雨降ってるけど。火つけんの、タックンでもよくね？これはニクちゃんの役目なんだ。うわ、この雨の中、ここ怖くない？大丈夫。握力すごいね、あなた。大丈夫、ほんと、滑らないでね、これ。絶対滑りそう。怖いわー。そしてこれ火つけれるのかっていう疑問があるんだけど。つく？つくんかい。
一瞬で消えそうなんだけど。ああ、あのランドマークなんか、前作にもなんか似たような感じがあったね。あ、テレビ塔か、ここ。なるほどね。要は、スカイツリーとか東京タワーの親戚だ、ここ。ああ、そういうことか。これ、展望台に行った瞬間に、マップにある程度、反映されるのか、見つけなくても。ああ、だから突然なんか、異物が反映されてるとか思ったのか。やっとわかったわ。あ、じゃあ、日記いろいろ近いね。ただ、この視界の悪い中、大丈夫？これは前言った工業地帯方面だな。どっちかというと、南側が、見てみたいんだけど、南はね、あ、あれ、鷹の目じゃない？あれ。違う？南はこっからじゃ見えんか。視界も悪いしな。うん。まあ、よかろう。これ、降りんの怖いって。いや、ミクちゃん、その降り方は雨ではまずいって。あ、ちゃ、間違えた、間違えた。こうだな。うわ、この雨の中、降りてくの怖えな。さすがにミクちゃんも両手で持ってるもんね。いつも両手か。でもなんか晴れてたら、片手でやってそうだけど。よし。これ飛ばせるかな？無理か。じゃあ、増えたアイテムを回収しちゃう？ああ、近くに日記があるけど、先にランドマーク行くか。うわ、後ろですね。そこだ。うわぁ、これはまた、大しけ。大しけだよ。こりゃやばい。うわ、しかも雷落ちてるんだけど。死んじゃう。死んじゃいます。よし。来たよ。じゃあ、ここを、えいっと。さあ、なんて名前？なんだろう、鳥の巣？オーシャンズ刑事。ちょっとさ、かっこよすぎる。俺の鳥の巣が恥ずかしいわ。ちょっと鳥の巣恥ずかしいからカットしていいっすか？マジで？マジで恥ずかしい。よし。お、夜が明けましたね。じゃあ、あ、この方向に野良日記があるね。じゃあ、野良日記行くか。いいね、この朝焼けいいね。ちょっと見ていいですか、これ。さて、そこかな？なんか、人が住んでたみたいな形跡があるね。あ、あ、マンタか。ストロングラッチャ。マンタだ。やったー。でもなんか、前作に比べてちっちゃくなってない？マンタ。サイズが、量産型？量産型マンタかな。ちょっとこう、使う材料を減らして、コストカットしてんのかな。巨人が。巨人？巨海？ここだよね、多分。ここにあるから、絶対ちっちゃいよね。よし、あったあったあった。ここだな。なるほど、これまた開けなきゃいけないのか。よいしょ。よいしょ。よいしょ。これもしかしてあれか。ダッシュを使えばもっと早く開くのか。そんな気もするな。そんな気もするな。ダッシュ使えたもんね、さっき。よし。じゃあ、行きましょう。落とす。なんだ？滝みたいになってんな。あ、でもこのマイナスイオン感すごい。ちょっといいっすか？
浴びておきたい。ここ登れるな。こっちで合ってんのか？ここ行けそうですけど。でも、これ濡れ、すげえ滑りそう。びっちょびしょなんだけど。違う、たっくん、やっぱね、このビルの登り方がやっぱね、まだぎこちないね。まだ、ミクちゃんみたいに洗練されてない。合ってんのかな、こっちで。うわ、ここやべえ。これやべえ。一番手前のやつ完全に水かぶってんじゃん。うわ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 。まあでもそうだよね。ここはもう勢いで行くしかないよね、これは。躊躇したらまずい。あ。これがあるってことは？近くに、なんかある。ここ？いや、違うな。これ、バツって言ってるから、これ上から来るか。あれ、あの岩を置く場所どこ？こっちかな。でも、岩持ってあそこって飛べなくない？飛べんのか？あ、でもなんか近いぞ。近いってことは、あー、これ、スイッチ入れ、ここか、ここに入れんのか。ってことは、じゃあ、岩持ってあそこはジャンプで渡れるってことか。出ないとおかしいよね。どう来たっけ？こっちか。ここか。え？あ、え？あ、こっちか。すぐ道忘れちゃう。これいけるか？え、いけるこれ。大丈夫？そんな無理をたっくんに強いていいの？さすがに無理じゃない？いけるんかい！いけるんかい！すごいな、やっぱ。ミクちゃんでは無理か？健康な青年男子のタックンだからこそいけるってことかな。だってタックンほら、なんかその重さを感じないもんね、このフットワーク。よいしょ。じゃあ、置かせていただきます。よし。じゃあ、どっから来たっけ？ここか。で、この近くにおそらく、ああ、上か。上にあるんだな。よいしょ。なんでこのさ、ホテル近辺っていつもこんな感じなんだろう、天気が。そういう気候？お。でもこの一個がね、なかなか開かないんだろうな、きっと。これさ、これもしかして対立してんのか？このトランプ兵と、この緑色の人。この29番って。で、リーダーが三下を集めて、追放したってことかな？このまともな人を。多分、その種の力をそんな乱用してはいけないって忠告したんですよ、29番で。でもリーダーは、うるせえなこいつって思って、味方を増やして、多分村から追放したってことじゃないかな？そんな気が。で、止める人がいなくなった結果、まあご覧のありさまってことかな。あ、違う、間違えた。え？たっくんさ、ちょっと待って、今、たっくん、ちょっと待って、今。たっくんのこの、もう一回見せて。その登り方面白いな、今。そう行く？そう行くかね？いや、まあ面白いけど。たっくんやっぱ動きがまだまだぎこちないですね。よいしょ。あー、戻ってきたか。よし。
これ別にこっちは何もないんだよな。うん。じゃあ、あ、じゃあ、ジャーナルじゃない。マップ。南に異物あり。南行って野良日記を拾って、今回は帰るか。こっから出るのも結構一苦労ですね。よし。今一瞬見えたね。異物が。うん、あったあった。あれだ。じゃああれを回収して、ドームに飾るとこまで持っていくか。うん。よし、次は何だろう。てか、たっくん傷跡がまた。ちゃんと塞がってんのか、あの傷跡。これ何？え、何があれ？六分儀だっけ？六分儀な気がするな。六分儀言動。近いね。あそこかな、じゃあ。あそこにあるノラの日記を回収して、今回は、一旦終わっておこうかな。いやー、この天気悪くてもなんか、水面のこの光の感じがいいですね。どっから入れんだ、これ。いや、綺麗。あ、そこだ。よいしょ。じゃあ、ん？上でいいのかな？こっちかな？うん。よいしょ。で、ここか。よいしょ。じゃあ、ここを登って、いやー、まだまだですね、たっくんも。みくちゃんに比べるとまだ、まあ、これからですね、彼は。また岩か。また岩があるってことは、どこに置くんだろう。あ、ここか。ここに置くのか。ってなると、でもそこの橋は降りないね。ってことは、どうするんだ。あれ、あの岩は、あ、ここに、これか。こっから行くのか。え？あ、上か？こうか。よいしょ。え、でもあの岩はどうやって持って帰ってくるんだ？あー、これか。なるほど。ここで、そこの橋が降りんのか。はいはいはい、わかったわかった。あ、ついでにちょっと、なんかない？うわ、視界悪くて全然わからんな、これ。ダメだな。これはダメだ。全然わかんない。よいしょ。じゃあ、あ、トンボ。虫は割とさ、なんか、普通に生きてるよね。この世界で。巨海が生み出したコピーではなさそうな感じがする。気をつけてね、さっくん。滑んないでね。こうかな。なるほど。これでそこが降りて、でも、結局はロープを伝っていくと。なるほど。こういう命知らずじゃないと、ここは突破できんぞっていう。まあ、防衛ですよね。一つの。よし。オッケー。お、全部集まった。多分やっぱそういうことだ。なるほど。まあ、そういうね、警鐘を鳴らす人って大抵ね、少数派ですからね。これは？こっち来てよかったか、これ。合ってる？あ、合ってるっぽい。
よいしょ。ああ、いや、下か。ん？あれ？下じゃないのこれ。あ、いけた。よし。じゃあ、一旦、ドームに戻りますか。で、集めたものを飾っておこう。まずじゃあ花ですね。花。ここ？ここでいいのかな？ん？いや違うな。こっちか。ここですね。よし。うん。これ花詰めるの何なんだろうね。別にその植える場所を変えれるってわけでもなさそうなんだけど。じゃあ、異物はこっちですね。結構拾ったよね。どこに置ける？あ、そこに置ける。これ、なんだ？やっぱレジだよね、これ。レジっぽくない？こんな近づけるんだ。へぇー。で？そこに置ける。あー、六分儀。なるほど。これなんかあんのかな？特になんかな、あるわけではないのか。よし。で、これ、うわ、近い近い近い。やっぱそうだよね。これ、太陽系を表してんだよね。天球儀だっけ？なんかそんな名前ですよね、多分。で、もうちょっと拾わなかったっけ？そこ光ってんな。これはだから近づいて見れただけか。で、これがびっくり箱と。なるほど。うん。もうなかったかな？こんだけでよかったっけ？よし。ただまだ種が見つかってないんだよな、次の。うん。次回はそこですね。